10代の皆さん、これ知ってますか？これは感触玉という火薬を使ったおもちゃ。投げたり踏んで破裂させ大きな音を出して遊んでいた。時にこんなことも。ポケットに入れたのを忘れ暴発することも。またやってはいけないが人に向けて驚かしていた。大人でも感触玉でいたずらする者もいる。あんたんなもんやん。あー危ない、危ない、あるあるあるバチが当たった。昭和の子供はとにかく火薬を使うのが大好き。こちらはジャンプ弾やロケット弾と呼ばれたおもちゃ。使い方はまずロケットの先に紙火薬を仕込む。それを上に投げると、落下した衝撃で火薬が破裂。中には手作りするつわものも。なんでこんなのがありだったんだ。子供は紙から火薬だけを取り出す。マグラ作ったのこれ。子供はマグラ作ったの。ロケット弾というものを作ります。危ない危ない。カスタムというか見ている方がハラハラする光景です。昭和の子供。